なかなかあの真田に来るのも厳しい季節に入ってきました。昨日あの菅平高原でスキー場の安全祈願をしてきたのですが、今年はこんなに暖かくてどうしましょうっていう、まあ、会話をしたところでございます。ですがね、今日ちょうど菅平の方白くなってきてまして、まあ、雪が降っているようで安心しました。今日は、まあ、山鹿神社で、こんな冬の季節でも、ゆっくりしたいというお参りの人用に、缶ストーブなるものを、用意しましたので、ご紹介する動画となっています。まあ、あの昔ながらの自然と共生共に生きるといいますか、まあ、お互いに嬉しいありがたいっていうこう循環サイクルのもと、コーヒーをですね一杯飲めたらそれはとても、美味しいものになるのではないのでしょうかという提案になります。ではどんな道具でコーヒーを飲もうとしているのかご覧いただければと思います。なかなか昼間の投稿ができませんが、今日は時間がありましたので、撮影しています。ただですね、あの参拝の方が来たら、とても恥ずかしい。神社に来て、せっかく、神社に来たなら、自然との、まあ、一体感といいますか、一緒に生きているということを感じていただいて、元気になっていただきたいと思っておりますので、まあ、ゆっくり体と心を休めて、行っていただければ嬉しいと思っております。でそこで、今ですね、落ち葉とかが枝がたくさん落ちてますので、こういう、缶ストーブを買ってきましてみました。見てください、クッキングもできますし暖房にもなって、焚き火もできるというそうです。こうですね、網焼きも鉄板焼きも煮込み料理もできるって書いてありますね。でこういう形で、まあ、枝を燃やせますので、まあ、神社側としては、境内が枝集めて落ち葉集めて、きれいになってもらうのがありがたいですし、まあ、そのなんですね、自然のエネルギーを使って、お湯を沸かして、コーヒー飲めたらいいんではないかなと思っております。ぜひちょっとコーヒー飲みたいという方は、ちょっと枝拾いする必要がございますが、一緒にやってもらえればありがたいです。ちなみに缶ストーブこんな形になってます。近くのコメリっていうんですかね、で、4000円ぐらいでしたかね。あ、ここは開かないんだ。ここが火を入れるとこでしょうか。あ、火じゃ風を入れるとこですかね。上から見るとこんな形になっております。どうでしょう、大きさとしては小さいものですね。ちょっと外にいると待ってる方寒いので、ここで火を焚いて、暖を取っていただくこともできるのかなと思っております。そしてはい、コーヒーを飲む用の専用のものがあるんですかねを買ってまいりましたので、ここでお湯を沸かして、お茶も飲めたらいいのかなと思ってます。まあ、場所はですね、神社の社務所前の場所になってますですね。はい、皆さん協力していただける方お待ちしております。枝はどこで拾うかというと、今からご案内します。先日新嘗祭の日に、山鹿神社の総代会の皆さんと、あとは森人会とよく参拝に来てくださる皆さんで、とてもきれいに掃除をしていただきました。あ、この前の姿知らない人いますよね。本当に落ち葉の絨毯が敷き詰められている状態でございましたが、今現在、これだけきれいになっております。で枝がですね、一見ないように思えるんですが、資源の宝庫がこちらのですね、トイレがある、
土蔵の方向に行っていただくと、ございます。まあ、杉っぱとかはこの石垣の横にたくさんございまして、ここに、古い石積みのような形で、階段がございます。ちょっと水で流れて階段崩れつつありますが、こちらを上がっていただくと、森が広がっておりまして、いろんな場所に枝が落ちてますので、こういうのですね、スギッパは火をつけるのに一番いいですね。こういったところにもたくさん木がございますので、ぜひですね、あの境内きれいになりつつ楽しめる、そしてお茶が飲める仕組みだと思いますので、一緒に、まあ、時間ある時ですけどコーヒー飲みませんか。あの皆さん、あと里山っていうのをご存知ですかね。今あの電気ガスというとても便利なものがございますが、昔はですね、火を焚かないことには、ご飯も炊けないし、お風呂も沸かせなかった、そんな時代はですね、近くの山がですね、貴重な、まあ、資源の宝庫、財産の宝庫であって、みんなですね、こぞって拾いに行くから、山がとても綺麗な状態で保たれて、まあ、人々はですね、ありがたいということで山に感謝をして、暮らしていたというお話です。あの二宮金次郎さんの巻き背負ってるのもそうですよね。あとはですね、あの山の神様、いろいろお祭りしてますが、山の神様の祠を建てて、山に入る前に、ご挨拶をしたのも、そのためであります。で、ここ山賀神社は、山に行かなくてもですね、この地域の方々は山に行かなくても、資源が手に入る、とてもいい場所だったんです。おばあちゃんの話を聞けばですね、子供の頃はですね、あの枝一つ落ちていなかったと言います。今はですね、すみません私の手入れ不足でございまして、とんでもない状態になっております。最近、ただ落ち葉を集めて火を焚くだけじゃ、もったいないと思って、焼き芋をやったり、そこでできた炭で、ホッケ、魚焼いたり餅焼いたり、あのもちろんあの神様にお供えしたものを焼いてますけれども、あとは焼きそばやってみたりしてみたわけです。これがですね、あのことのほか楽しくて、あ、これはいいなと、昔の神社っぽいんじゃないかなと思っております。で、今ですね、あの井戸端会議っていうようなものなくなってしまったじゃないですか。男性にとってはですね、あのたわいのない話に聞こえるかもですね、かもしれない、あの女性の会話っていうのは、まあ、女性にとっては、他の人の他人の経験則を、自身に取り入れて、子供を守るための脳の働きであるとですね、前にご紹介している妻の取説っていう本にありましたが、まあ、それがね、夫のための働きなのかは知りませんが、もしですね、これからの季節、神社でゆっくりしたい人がいたら、まずはですね、こう火を焚いて、暖を取って、まあ、そういった昔の井戸端会議的な、お話でとか楽しみにしていただいて、そこでコーヒーを一杯入れて見ませんかという目論みです。まあ、神社にとってみれば、境内きれいになって、神様は嬉しいですし、皆さんが喜んでくれれば、私も嬉しいという、とてもいい循環が生まれるのではないかなと妄想しております。